はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。安田でございます。白血病闘病生活の気晴らしにね、自宅から動画を配信していきます。でこの動画でね、僕みたいに白血病がんになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってまいりますように頑張っていきます。でそして皆さん、この動画配信をきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、まあね、白血病とね診断されてから早いもんでね、1年と9ヶ月が過ぎようとしております。まあ、そんな僕のこの体の、ね、血管の一部が、まあ、この度と言いますかね、またこう突っ張り出しました。まあ、一番最初にこの抗がん剤をねした血管が血管炎というものに、ね、なりましてですね、右腕なんですけどもね、ここです、ここね、ここにちょうど一番最初に刺したところなんですけども、血管のところにね針を刺したところがね、ここからこう黒い線がピーって見えるでしょ。こっちにも続いてるんですけどもね、まあ、そのままここなの右腕なんですけどもね、まあ、この傷口がね一番最初に抗がん剤をやった場所です。その一番最初になった時にですね、血管炎になった時にですね、まあ、手首からこう脇にかけての違和感というかね、この腕の中内側からねこう引っ張られるっていう感じがしてきたんですよ。まあ、今はこの、まあ、手首からこの傷口までがまあまあ突っ張ってる感じなんですけども、でも普通に過ごしてたら別に何の問題もないんですけどね、まあ、例えばストレッチのようなこうあのこうね、腕を上に上げるとこの時にこのここからここがこうピーンってこっち側かな、こう突っ張ら引っ張られる感じがねすごいするんです。まあね、今のようなその伸びやストレッチを、まあ、しなければいいんですけども、まあ、でもそういうわけにもいきませんのでね、まあ、たまにはね伸びぐらいしたいじゃないですか。でもその時に違和感があるんです。でもまあ少しだけですけどね、まあ、これもね免疫抑制剤が 今の分量になって現れたことなのでね、まあ、体に変化が出てきたんでしょうね。まあ、でも対処法としましてはですね、看護師さんにねこう言われてたんですけど、まあ、聞いてたんですけども、こうよくマッサージをすることらしいですね。こう耳に向いてね、マッサージでね、そしてこう血管ってねこんなことぐらいでまあ消えることはねないようです。でもまあこの久しぶりのねこの不安はですね、もうどうしようかなとね思いますよね。でもこれもまたさらにですね、免疫抑制剤が減ってきたらひょっとしてもっと出てくるかもしれないんでしょうけど、まあ、見た目ではね全くわからないので、もう誰にもこう伝わらないんです。こうなんて言いますか、こうね、まあ、僕らのようなこの体の中に起こる病気っていうのはですね、本当に見た目は元気なので、ね、見た感じも元気じゃないですか。元気そうでしょね、髪の毛もこのまま見てるしねだからなかなかね信じてもらえないんですよね。あの過去の出来事をこう、ね、入院中にお話ししましたけども、あの例えば耳が聞こえなくなる病気とかもありましたよね。あの時もですね、まあ、当時の上司にも信じてもらえなくて、あれは辛かったですけどね。まあまあ話戻しますけども、まあ、血管ですね、血管ね、今回は血管の話です。その血管を強く丈夫にするにはですね、まあ、最近このチャンネルではね、この動画ではですね、豚肉を推しております。豚肉です。まあ、これもまあ最近勉強し始めて、最近食べ始めたのでね、まあまあ食べてましたけど、こう意識して豚肉を意識するようになったってことですね。まあ、でもね、まだ結果としてはね、効果はそう早くは見えてきませんけども、まあ、ひょっとしたらこの血管の突っ張りもね解消されるかもしれません。まあ、その当時のね症状が出た時、まあ、1年9ヶ月前はですね、まあ、当時の担当の先生からはですね、こうあまりにもこう突っ張ってくる感じなら外科の手術で治りますのでとね、アドバイスもいただいてます。でもまあ一回治ったし、てか収まったしね、またひどくなったらね今の先生にね相談しています。今日は以上になります。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいとってもらいましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方々に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気です。